おはようございます。哲学でございます。ただいまの時刻は11時の27分、ここは兵庫県スマークですかね。こちら神戸市営地下鉄の通ります総合運動公園駅、静清山手線にあります。ここへやってきました。で、ここへやってきたらね、皆さんお気づきだと思うんですけども、サムネイルとかね、タイトルとかで、ここに来たらね、やっぱ見るものはあれですよ。はい、ということで見ていきましょう。今ね、ちょっとね、踏切が鳴ってますが、こういうところにいるわけなんです。ちょっと見えないな。ちょっとね、そうですね、昼ご飯をね、買いたいので、もうね、11時27分です。お昼の時間帯ですから、お昼ご飯ちょっと買いに行きたいと思います。でですね、ここの下の方に総合運動公園駅が、あるというわけなんですけど、ピントが合わないな。こちらがね、ホームになっております。こちらは3面2線の駅となっておりまして、神戸市営地下鉄、当時1990年代かな、できた時の後にですね、できました快速電車の運用というもの、その快速電車も止まる駅がこの総合運動公園駅だったと、そういうことなんですね。ということで今回は、ファミリーマートでちょっとお昼ご飯代わりになるパンを購入してきました。あっちでもね、食べるとこがで買うとこがあったんだね。買うとこがあったので、あっちに行けばよかったなと思っているところでございますが、本日見ていくのは日本で唯一のものと、そういうことになります。総合運動公園、日本で唯一の新幹線と、そして地下鉄とが交差する場所になるんですけども、そこの場所がですね、日本で唯一、新幹線が下を通りまして、その上を地下鉄が通る、そういう風になっているわけです。ちなみにここの総合運動公園駅の標高は約ポートタワーの高さと同じぐらいの場所ということになります。と言いまして、踏切の音とか聞こえてくるわけなんですね。踏切があるということは地下鉄が走っていると、そういうことになるんですね。ちょっとね、急いで行ってみようか。ちょっと走った方がいいな。最近動画を見てお気づきの方もいるとは思いますが、最近ですね、ちゃんとした、なんていうんですか、カメラの機械を購入いたしましたので、揺れがすごい軽減されてると思うんですよね。お、そう言ってたら発車していきましたよ、電車が。おー、すごい。こちらに見える線路が神戸市営地下鉄の線路となりまして、ちょっと見にくいかな。これ奥の方にはですね、新幹線の線路が走っているわけです。ちょっとあっちの方は行けるのかな、行けるかどうかとか取れるかどうか見てみましょう。ちょっとね、自然が豊かすぎて、蜂とかがちょっと怖いんですけど、ちゃんと書いてありますよ、ここに。はい、神戸スポーツパークおすすめフォトスポット。これね、すごいですよね。こちらちゃんと書いてあります。スポーツタワーと同じぐらいの標高 102.74m、 全国で2番目に高い場所にある地下鉄の駅です。そうですね、札幌市営地下鉄かな、仙台市営地下鉄ができる前は、この総合運動公園が日本で一番高いところにある地下鉄の駅だったんですね。で、これすごいことに、このドクターイエローと地下鉄の交差する瞬間を撮影した方がね、いらっしゃいまして、これすごいですよね、これ。もうそれは入賞すると、そういうことなんですけども、総合運動公園で SNS にアップしてね、ということでね、Twitter かなんかで上げておきましょう。見ていただいたら分かるんですけど、こちらね、左側に通っています線路、こちらが神戸市営地下鉄の線路、静清中央方面に行く線路となるんですね。こちら下側に、ある線路ですね、新幹線の通る線路ということで、ちょっと時間が合えばですけども、新幹線がやってくると、そういうことになるんですね。近くには新神戸駅があります。ここは新神戸と西明石駅の間になってですね、なかなか電車が来ないね。来てくれると嬉しいんですが、ちょっと残念ながら列車は来ないようです。時間的にはですね、ただいまの時間が11時35分、
ネットの記事によるとね、11時45分頃ですね、なんかうまいこと交差する瞬間が見れるらしいので、まあ微妙な時間のこうズレというのが、あ、来た、ズレというのがあると思うんですが、新幹線やってきましたよ、今のように。ほら、すごいですね、新幹線を見ることができるんです。ちょっとね、こちらね、僕も撮影したいので、動画だといいかもしれないですけど、写真でも撮影したので、今からちょっと撮影準備をね、しようと思うんですけども、撮ってるんですけど、大丈夫かな。微妙ですね、なかなかタイミングよく来ませんよ、新幹線というのも。ダブルウインナー卵、はい、こちら食べようと思いますね。美味しそうなんでね、まあそんなに僕食べる人じゃないので、これ1個で、まあ、昼ご飯は十分かなと思います。あ、新幹線来たかな、来た来た、新幹線で、あ、警笛鳴らしてくださったまあこちら見てないと思いますけども、これね、電車が行って、おー、これがね、うまいことね、噛み合う時間帯が、ね、なかなかないんですよね。ということで、ちょっとまたしばらく閉店しましょう。
どれが一番いいんだろうな。微妙だよな。天気予報を見ましたら、この後雨だそうなのでね、ちょっとね、そろそろね、鉄振りもお家に帰りたいと思います。まあ、兵庫県のところに住んでるので、まあ、ここから家までは、まあ、1時間かかるぐらいかな。そんなところでございます。それにしても、まあ、いい撮影地ではありましたね。今度は流し撮り、またはね、あっちの新幹線とのね、交差とかね、撮ってみたいと思いますが、ちょっとそれはね、まだ先になりそうです。一日中時間がこう空いてる時だったらいいんですけど。ということでですね、今回は総合運動公園の方にやってきました。はい。すごいことですよね。この写真を撮ったのが奇跡っていうことが今回の動画でね、すごいわかると思います。1時間撮ってちょっと待っただけではね、こういう写真は撮られないんですよ。一日中待って1枚撮れない。1週間、2週間、3週間ずっと続けて1日中回っててようやく撮れるとか、そういう写真なんですよ、これは。もしかしたら撮影に1年以上かかったかもしれない。そういう風にね、考えるとね、ああすごいなって思いましたね。ということで、総合運動公園駅行きましょう。ということで、今回もご視聴ありがとうございました。今回は総合運動公園駅、神戸市営地下鉄で、一番高い、標高が高い駅ですね、仙台市営地下鉄かな、がなかったら、日本で一番高いと、そういう風になるわけでございます。こちらね、こちらにはお花や、向こう側には噴水なんかもあるんでね、今はちょっと噴水水が出てないですけども、噴水出てる時はやっぱり涼しいでしょう。ということで、今回もご視聴ありがとうございました。では他の動画でお会いしましょう。さようなら。